安保法制の件ですけれども、3法案、領域警備法案、それから周辺事態法の改正、PKO 改正、まあ、この3つについて、我が党と維新の間で、まあ、政調会長同士で、お盆の前だと思いますが、確認して、まあ、協議を行ってきました。まあ、概ね、合意が両党間で、できつつあるという状況の中でですね、今日は、まあ、役員が集まって、それぞれそのまとまったものを党内手続きを進めていこうということを確認しました。もちろん部門会議でも議論が必要だし、まあ、差し支えNCでということになります。まあ、来週の、まあ、定例が火曜日ですが NC、まあ、そこまではちょっと一緒に忙しいので、党内の手続きをどのように進めるかということによるんですけれども、まあ、その火曜日を目指して、党内の部門での議論をその前に行おうということにいたしました。共同提出ということについては、まあ、それは党内の手続きがないと何とも言えないし、いずれにしてもそれはもう5社に一任されている話で、そういうふうにも決まってますから、はい、そこで5社で相談することになります。各社さんいかがでしょうか。朝日新聞の高橋です。はい、先ほどその火曜日を目指すというのは確認ですが、3法案についてという理解でよろしいんでしょうか。他に何かありますか。領域警備法だけとかですね、そういう分分けるわけじゃなくて3法案一括でという、3法案について維新と協議してきたわけですからね。いいですか。今日のご議論の中では、あ、メガネ変わったの。ああ、これはパソコンメガネです。はい、似合ってます、はい、ありがとうございます。どういう、議論が、例えば提出は慎重にするべきでだとか、どういうような意見が出たんですか。いや、中身どういう議論があったかということをいちいちお話しする立場にはないんですが、まあ、今申し上げたことが結論です。まあ、提出するかどうかはこれはもう5社に委ねるということはもう決まってますので、その中身について議論したことはありません。すいません、TBS です。はい、維新の方では、まあ、柿沢幹事長が辞める辞めないをめぐって、まあ、ちょっと揉めていて、松井さんと橋本さんが離党するということ で、まあ、で柿沢さんは幹事長を続投するということは先ほど決まったばかりですけれども、まあ、今回その一緒に協議したり一緒に提出するということについて、今回のその維新のごたごたは、まあ、全く影響しないというふうにお考えでしょうか。まあ、これは維新の中の話ですので、こちらから何かコメントする、まあ、問題ではないというふうに思います。まあ、我々合意したものは粛々と党内手続きをするということです。まあ、粛々ってことは良くないから使うのやめよう。きちんと党内手続きをすると。よろしいでしょうか。追加です。朝日新聞の高橋です。はい、維新との協議が深まっていけばですね、その国会での連携も強くなっていくと思います。そうすると国会の外、まあ、つまり参院選とかに向けてですね、選挙協力ということも考えられていくと思うんですが、改めましてその選挙の協力については代表どのようにお考えでしょうか。まあ、ちょっと今この3法案の話をしているときに少し先の話を言い過ぎてると思うんですね。しかも今維新の中いろいろ議論があるわけですから、あまり私がいろんなことを発言しない方がいいというふうに思います。最後に産経新聞山本です。代表政治人生の中でですね、政局の局面かなり大きな場面にくぐり抜けてこられたと思うんですが、今回の維新の内紛騒動についてはどういうふうに見ていらっしゃいますか。いや、コメントはしません。はい、しっかりとまた党内結束していただきたいというふうに思います。テレビ朝日の、はい、まあ、党内手続きを経るのは当然だと思うんですが、その後その提出については繰り返していただいた5社で、国会の状況を見て判断するということなんですが、その維新側は場合によっても
すぐにもう少し早いタイミングで出したいという考えがあるんですが、そのズレというかですね、それは維新が場合によってはもう待てないんで先に出しますということもやむを得ないというお考えなのか、あくまでも一緒に出すんであれば一緒に出したいという、まあ、できるだけ一緒に出した方がいいと思いますね。今まで協議してきたわけですから。だから党にはそれぞれの事情がありますから、そういうことも含めてしっかりと協議していきたいと思います。いいですか？でしょうか。はい、じゃあ終わります。はい。